外箱もかっこいいです。箱を開けるといつものように名ゼリフが。ブリスターの中はこのようになっています。いつものように二段重ねですね。よっしゃ。そして限定特典のセリフプレートも入っていました。説明書は可動域の説明なので今日も開けませんよ。ラオウ登場。さあいよいよパーツのご紹介をしていきます。ケンシロウとジャギがお手伝いしてくれるそうですよ。わー、顔パーツは3種類あります。普段の時、戦う時、天に帰る時の顔ですね。手のパーツは各3種類、陶器をまとった拳は1種類、胸の傷パーツ1種類。傷もかっこいいです。顔をアップにしてみます。あー、凛々しいお顔です。おでこのシワもリアルに再現されてますね。美しい。腕パーツは各2種類。ラオウのコテ欲しい。首の可動域です。筋肉に目がいっちゃう。冗談じゃないよ。肩の可動域です。引き締まった筋肉に目が奪われちゃいますね。今回じっくりラオウを観察させてもらったんですけど、かっこいいの言葉の連発、絵になりますね。かっこいい。肩と手首の可動域です。ぐるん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 。腰の可動域です。回る回る、ぐるんぐるん。足首とつま先の可動域です。ラオウのまた割り、キセの里もびっくりとまでは言わないですけど。陶器をまとったラオウ、ラオウのオーラやばいです。北斗の拳 2000X のフィギュアの兜を拝借しました。とっても似合ってます。やはり最後はこのセリフ。我が生涯に一片の悔いなし。ご視聴していただきありがとうございます。またねー。